二代目あこちゃんの声も担当された堀江律子さんに歌っていただきましょう。テクバクバーコンテクバクマヤコンしっぽだになれ。そいつの前では女の子ツンとおすまし。それは何？それは鏡の中からツンツンツンシンデレラ姫が現れた。ツンツンツンそれは誰？それは秘密のあっこちゃん。